ポップティーン TV。 みん、みん、あやみんばい。はい、今日は某航空会社さんに取材するために今日は羽田空港に来てます。イエーイ。あー、そうです、私は韓国によく行きます。はい、韓国が好きです。なんで、なんだろうな、やっぱなんかいろいろ食べ物もなんかすごい K-POP とかも好きでハマって、なんか実際に韓国に行ってすごい雰囲気もなんか良くて、なんだろうな、のそうですね、なんかすごいあのファッション、あの洋服とかも大好きなので、はい、よく行ってます。大好きです。こちら何ですか？ミシャさんのグリッタープリズムシャドウです。はい、そのミシャのシャドウを今から調達をしに韓国に行きます。嘘ですよね。待ってくださいよ。そうです。別にあの韓国に行くって思ってなかったんで、なんか普通の格好で来たんですけど、あのでもちゃんと見てください、あのポップティーの付録もちゃんと持ってきました。じゃあ、あのポップティーもアピールしながら、このミシャの、あのアイシャドウを調達しに韓国に行ってまいります。じゃあレッツゴー、ピューン。今飛行機乗りました。約2時間の旅、飛行機の2時間の旅楽しみたいと思います。行ってきます。韓国に着きました。イエーイ。今日はあの日帰りなので、もう早速あのミシャのアイシャドウを探しに行きたいと思います。あのさっき知ったんですけど、空港に、まあ、5時くらいに着かないといけないので、もうなんかタイムリミット4時間くらいなんですよ。だからちょっとあのいろいろ急いで見つけていきたいと思います。はい、ここからは何も言わないので。何も言いません。あやみんが思うように進んでください。何も伝えられず、冒険ですね。待ってよ、わかるかな、マジでどうしよう。あのミョンドンの方に行きたいと思います。はい、まず電車がどこかもわからない。はい、今あの電車の乗り場みたいなところに来たんですけど、あの切符の買い方がよくわからないので、聞いて、はい、目的地、行き先の駅の番号、これだ、絶対これだ。到着駅をお選びください。あ、ありましたよ、買えました、切符。イエーイ。じゃあこれで多分ミョンドンに行けるみたいです。ちょっと行ける気してきた。なんか意外とってか、なんか多分あの韓国の方が日本語喋れるので、結構喋れる方が多いので、ちょっと行ける気しました。はい、これに乗ってソウルまで、ここはソウルなのかよくもう分かんないんですけど、まあ一応ソウル駅まで行きたいと思います。楽しい、なんか楽しい、なんか冒険みたいで、めっちゃ今ちょっとワクワク
な、電車に乗り換えします。そう、電車乗り換えて、明洞に行きます。あ、ありました、ありました、ありました。じゃあ、明洞へ。レッツゴー。わぁ、鉄の椅子だよ。チュリップです。はい、ミョンドンに着きました。やっと。とりあえず、まあ、近くの出口に出て誰かにあのミシャンの場所をちょっと教えてもらおうと思ってます。やっぱちょっと探すと多分時間かかっちゃうんで、誰かに引かないといけないんですけど、そう、誰、めっちゃでかいユニクロ。え、あった、あれミシャですよね。え、めっちゃすぐあるじゃないですか。やば、なんかもうちょっと分かんないところにあるのかと思った。じゃあちょっとミシャを見つけたので入りたいと思います。え、めっちゃ赤い。これじゃない、これじゃない、待って、どれがどれ、え、待って、これ確か見た気がする。これとか、これとか、でもこれが新しいやつなのかな。そういうことダークブラウンベース。あ、黒。日本のだけありますか。これの色はちょっと違います。え、これは色ないです。ない。ああ。あ、韓国にこのアイシャドウってない。ないです、グレーないです。どういうことだ。韓国にない。どういうこと。え、結構な時間ロスじゃないですかこれ。これ日本限定ですか。あ、もしもし、お疲れ様です。福山あやみです。あ、あやみです。今あの韓国にいて、あの新しくミシャから出る6色のアイシャドウを探しに行ったんですけど、ミシャグリッタープリズムシャドウです。はい、それを探しているっていうことですかね。はい、でもあの私ずっとこれ韓国にあると思って今探してて、たら日本限定色っていうのを今気づいて、そうです、あの、それ日本でしか売ってないですね。え、韓国にはないんですか。韓国には売ってないですね。限定の6色だったらしくて、韓国にはないです。はい、せっかくなのでミシャの他のアイテムを調達して、あ、その日本に持って帰りましょう。あ、いいですね。おー、わかりました。じゃあそれを探したいと思います。はい、買ってきました。うー、あの日本限定のアイシャドウに合うあのラインとマスカラをちょっと買ってきました。多分なんか新しい商品だったので、多分まだ日本にない商品なのかなって思います。はい、あるかもしんない。でもなんかいいやつ選んできました。じゃあこれを持ってあの日本に帰りたいと思います。それではジャパンへレッツゴー。はい、日本に帰ってきました。はい、ということでまさかね、日本限定ということもあっちで見つけてしまってでびっくりしたんですけど、あと日本に帰ってきたのでそのシャドウをゲットしてまいりました。はい、こちらです。わー、見つけてた6色が私の目の前に。ということで、やっとこの6色が手に入ったので
これを使ってメイクをしていきたいんですけど、せっかく韓国に行ったのでね、私が韓国でゲットしてきたこのマスカラとライナーもね、これはまだ韓国でしか売ってないそうなので、これもゲットしたので、これと一緒にメイクをしていきたいと思います。はい、ではまずこの6色の色味を紹介していきたいと思います。はい、まずはミシャグリッタープリズムシャドウの GOP01 番です。ではこれをちょっと手に取ってみたいと思います。あ、すごい、めっちゃ見える。はい、こんな感じで結構ピンクかな、ピンクのラメと白いラメが混ざった感じで、なんだろう、すごいキラキラ、めっちゃわかりますね。ラメが入ってて本当に可愛い。水色とか緑も入ってるかな、すごいいろんなラメが入ってるやつです。では次、 GBE01 番です。はぁ、わかるかな、結構ゴールドかな、ゴールドで、これもね、なんかピンク、緑、白、いっぱいいろんなラメが入ってます。すごい、やっぱ違いますね、ここ発色が。はい、次はこれです。 GCR01 番です。結構ピンクかな、すごい、すごい発色がすべてよし、よしっていうか良い、めっちゃピンクなんですよ。全然さっきのと本当違うピンクのラメで、これもいろんな色のラメがついててめっちゃ可愛いです。はい、次です。 GER02 番です。すごいね、もう見た目が可愛くて、本当にいろんな色が混ざってて、これブラウンかな、ブラウンだ。はい、こんな感じの色味です。なんかすごい、あ、でもちょっとなんか赤みがかかったブラウンかな、そんな感じがします。はい、こちら GBR01 番です。すごい、これなんかね、ほんとマシュマロみたい、おー、急に濃くなりました。めっちゃブラウンですね、わかる。なんかここまでは結構なんだろう、ラメって感じなんですけど、これはもう結構はっきりとしたシャドウですね。でもこれもね、なんかね、本当にこう手をこうやって動かすといろんな色のラメが出てきて本当に可愛いです。最後、 GBG01 番です。はい、これもね、結構暗めのピンクかな、で、なんかさっきと違う感じで、ちょっとね、水色とかじゃなくて青のラメとかが入ってる。わあ、すごい、見えるかな、めっちゃ可愛い。なんかもうピンクと赤の間みたいな、なんて言うんだろうね、本当にめっちゃ可愛い、なんか今までにないようなピンクの色かなって思います。はい、では今日はこの GBR02 番を使ってオルちゃんメイクをしていきたいと思います。これも使ってやっていきたいと思います。でまずちょっとカラコンをつけます。はい、では今ベージュ系のカラコンをつけたので、今からメイクをしていきたいと思います。はい、ちょっとまず眉毛をつけさせたいと思います。どうし、眉毛緊張する。オルちゃんといえば平行眉なので、平行眉を意識して描いてます。はい、眉毛が描き終わりました。早速じゃあもうこのアイシャドウを使ってアイメイクをやっていきたいと思います。目のベースをちょっと塗ってからこのシャドウを使っていきたいと思います。何もない、ラメもない薄いベージュブラウンっぽいやつを
ペースに塗ってください。はい、こんな感じでベースを塗ったらシャドウを、アイホールに塗っていきたいと思います。本当にすごいね、ラメラメしてるから絶対の目元がパーってすると思います。はい、じゃあ塗ってみます。うわー、あ、すごい、めっちゃキラキラする。はぁ、あ、わかりますかね、これ。こんな感じで、こっちが塗ってない方とこっちが塗った方です。すごい、めっちゃキラキラしてます。発色が素晴らしいです。これもね、下に塗っていきたいんですけど、これは目尻から目の半分までこれを塗りたいと思います。これはちょっとチップでね、塗っていきたいと思います。はい、はい、じゃあ反対側の目もやっていきたいと思います。本当にほんの少し手に取っただけでもめっちゃ発色してくれるし、本当に目が可愛い。はい、こんな感じでアイシャドウ塗り終わりました。はい、そして次ですね、このライナー、アイライナーか、リキッドアイライナーを買ってきたので、ちょっとつけていきたいと思います。だからこんな感じのリキッドは私初めて使うんですよ。つけて塗るみたいな、だからちょっと緊張します。はい、でもこれブラウンなのでちょっとね、やっぱ秋冬に向けたオルちゃん感じを出していきたいと思います。緊張するな。じゃあ塗っていきたいと思います。あ、すごい塗りやすい。はい、外側はちょっと流すようにね。はい、こんな感じです。流します。ここにちょっとなんか三角形を作るような感じで、すごい使いやすい。初めて使ったけどすごい塗りやすいです。はい、こんな感じです。反対もやってみたいと思います。できました。はい、こんな感じです。いいブラウンです。でもこのシャドウにも合ってると思います、この色は。はい、そしてこちらも買ってきたマスカラです。ブラウンのマスカラです。パッケージすごい、すごいキラキラ。はい、わー、こんな感じでブラウンですね。はい、じゃあつけたいと思います。ブラウンってあんま使ったことないから分かんなかったけど、すごい、なんだろう、一気に変わる。やっぱブラックとブラウンって違いますね。ちょっとまつげを上げたいと思います。わかるように。こんな感じで茶色いまつげが出来上がりました。やってる最中に思ったんですけど、これすごいラメが大きいので、私ここの涙袋に違うラメラメ入ったやつをつけようかなと思ったんですけど、もうこのラメでいいかなと思って、ちょっと涙袋にもう少しつけてして、もう少しつけ足したいと思います。本当にラメが大きいから、涙袋につけるだけでも使ってもいいと思うし、最後です。はい、リップを塗りたいと思います。ちょっとね、やっぱ大人っぽくいきたいのね、秋冬は。ちょっとね、落ち着いた色味を。
ちゃんってやっぱツヤツヤしてるじゃないですか。だからやっぱハイライトとか大事かなと思って、今までちょっと私あんまつけてなかったんですけど、この間つけてみたらすごい韓国人 の, あのツヤ肌を手に入れることができました。はい、ハイライトをねちょっと足してツヤっぽくもしたいと思います。完成しました。どうですか、ちょっと今回いつもと違う感じのメイクになってるんじゃないかなって思います。すごいあのミサさんのアイシャドウですごい目元がパッキッとあのラメでゴージャスに仕上がってるんじゃないかなって思います。はい、ちょっと大人っぽくもなりました。イエーイ。はい、今回この使ったミシャグリッタープリズムシャドウは10月1日に日本限定で発売されました。イエーイ。はい、皆さんもぜひ使ってみてください。こちらのシャドウはドラッグストアやバラエティショップでチェックしてみてください。これは日本限定なので間違って私みたいに韓国に見つけに行かないように気をつけてください。これは日本限定です。はい、ぜひ皆さんも使ってみてください。バイバーイ。動画を最後まで見てくれてありがとうございます。グッドボタン、コメント、おすすめ動画よろしくお願いします。次の動画も